Hai minasan, konnichiwa. Watakushi wa Dahar Sajan to moushimasu. Kyou watashi tachi wa hana o yotei desu. Ja minasan, watashi tachi wa 10分後で会いました。皆さん、私の3分のビデオを作っています。ヘムさん。はい、こんにちは。名前は何ですか？私は病気です。病気ですね。そうです。身をこったいん。はい、そうです、そうです。病気です。それで話しません。話しません。わかりました。はい。女の人は TikTok を作ってみて、男の人は見ます。何聞いた？sorry。ごめんなさい、ごめんなさい。女の男の。誰と女の誰と男の。そうです。ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい、皆さんごめんなさい。リラ先生。リラ先生、私の3分のビデオ。何 ?3 分のビデオですね。OK、大丈夫です。じゃあ皆さん、私は屋上にいます。私は屋上の上に屋上にいて、それで私たちは会話をいたしています。皆さん、今日の天気は晴れです。晴れで暑いです。皆さん、今日の天気はとっても晴れです。皆さん、じゃあ見ます。皆さん、あのところはネパールのトリブホンインターナショナル空港です。皆さん、カトマンズの街は広いし有名し、友達は会話を作っています。皆さん、この道に車を混んでいます。見ます。皆さん、これは何ですか？コメントをいたしてください。それは自転車です。自転車はリラ先生のですね。皆さん、リラ先生の古い自転車です。でも私の歯は綺麗です。そうですね。じゃあ皆さん、バイクダさんのチームは鼻、はい、穴の手間に書いています。はい、そうですね。はい、そうです。忙しい。ちょっと私のメンバーは誰もいませんから、ちょっと大変です。私は手伝い。そうですね。はい。始めましょう。30分の後で穴を植えます。トラクターですか？それで今屋上にトラクターですか？送っています。あなたのグループのキャプテン、私たちのあなたの何あなたの？あなたのじゃない。私はじゃない。私たちのグループのキャプテン、今書いています。書いてじゃない、書いて。私は上手な人。はい、10分に私は穴の手間に書いてしまいます。さよなら。